皆様こんにちは、ムジカアレグロです。メトードローズピアノの1年生45ページ、ごきげんようと昔の歌のレッスンを始めます。それぞれの曲の簡単アドバイス、片手と両手のゆっくりカウント付き、そしてモデル演奏をご覧いただきます。まずはじめにごきげんようの簡単アドバイスです。簡単アドバイスです。3小節目、左手を広げます。4小節目、音とリズムに注意しましょう。9、10小節目は左手と音と指に気をつけてください。12小節は左手を広げて5指で層を引きます。最終小節に8分9分が長くなりすぎないようにしっかりとカウントを取りましょう。片手ずつと両手のゆっくりカウント付きを続けます。カウント付きです。3、と、し、と、1、と、2、と、3、と、し、と、1、と、2、と、3、と、し、と、一、と、二、と、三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 、と、し、と、しと、いと、にと、さんと、しと、いと、にと、さんと、しと、いと、にと、さんと、しと。左手カウント付きです。3、と、しと、いと、にと、しと、いと、にと、さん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 と、しと、両手カウント付きです。3、と、し、と、1、と、2、と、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 3、と、し、と、
続いて昔の歌の簡単アドバイスです。5小節目1拍目ソとシの十音のシがフラットになります。6小節目の3拍目臨時技巧で5シがファーシャープとなります。最終小節の左手1拍目ファーシャープとドの十音です。この十音の打鍵の位置からご覧ください。ファーシャープ5子とドの十音の打鍵の位置です。5子をファーシャープの上に乗せ自然に手を広げます。白鍵のみの場合よりも奥で打鍵します。右手のカウント付きです。休符のところは左手を引きます。三、と、四、と、一、と、二、と、三、と、四、と、一、と、二、と、三、と、四、と、一、と、二、と、三、と、四、左手です。3小節目から弾きます。3と4と1と2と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 3両手です。三と四と一と二と三と四と